とことんやり込む、どうも、なおちんです。さあ、今日もマイクラダンジョンズをやっていきます。チャンネル登録、高評価をよろしくお願いします。それでは、行きましょう。さあ、今日もタワー5周やっていきます。毎日のようにタワー5周やってるんだけども、撮影以外でも10周以上やってます。やっぱりね、今回のシーズン4、最高だね。あと数日間で終わるので、もう悔いがないように、今のうちに回って、強い装備を入手しておきたいと思ってます。1日1個いいのが出てくれればね、いいんだよ。1日1個いいのを狙っていきたい。うん。でもさすがに16周ぐらいになってくるとだいぶ疲れが見えてくるからね。まあまあ15周ぐらいは1日頑張っていきたいと思います。ということで5周だね。まずは1回目、見てみましょう。俺の、感覚として朝は出にくいです。今朝です。朝は出にくい、ようになってると思うんだけども、横はノーマルノーマルかで、クールダウンはなし。幸先は悪いね。なんかね、予兆みたいなのもね、若干あったりするんだよね。自分が欲しいエンチャが他の装備についてたりとか、なんか予兆みたいなのもね、若干あるんだけども、まあ今回は何もないね。かすりすらしない。まあまあ、これだな。はい。これをゲットして打っときましょうか。2周目、いきます。それでは2周目いきましょう。今回は矢が出まくったね。もう2面ぐらいからむちゃくちゃ矢が出てきちゃいましたね。よいし、 OK、まあ、こういう風にね、矢がすっごい余ることもあるのよ。逆に1回も出ずにギリギリのこともね、あるんだよね。よし、2周目、どうでしょうか。ハープ。でも横がノーマルノーマルか。いかんね。さっきもノーマルが2つあったんで、ちょっと調子が悪い気がするぞ。エンチャは、ああ、なるほど。なるほど。このまんまのエンチャを、ソーブレードに入れてくれれば強いけどね。エンチャ自体悪くないよ。こっちまあ、こっちはまあいまいちかな、普通かな。ハープクロスもそうね。マルチショット付きの263をまだ持ってないんで、それもまあ探してはいるんだけどね。いらないな。弓にクリティカルがね、ちょっと前から入るようになってるんで、クリティカルとマルチ、そこら辺を入れたい感じですね。まあまあ、いらないけども、とりあえずこれ、打っときましょう。では、3周目、行こう。では、3周目、行ってみましょう。なんか1周目、2周目と、若干っていうか、かなり微妙だよね。こういう時ってね、あんまり期待できない気がするんだよな。でもまあそういう予兆とかそういうのもまあ自分の気持ち次第なんだよね、実際。お、これ消えないんだな。ボスのかけら消えないんだ。そうか。まああと2週か。頑張りましょうか。とりあえず3週目。何が出るかな。これすごいのがポンと来たらすごいけどね。ダイヤ。うわー。うわー、これ。今日はこれなんかあるぞ。ひどいな。1週目、2週目、3週目とも、ノーマルが2つ。なんだよね。え、これは、なんだ？
いいものが出る予兆か？わかんないね。まあ、とりあえずダイヤモンドの剣。なぜ輝きがこんなにいっぱいついてる？いらないね。サンゴでしょ？で、乱射。あー。乱射、そうね。これが、ハープだったらば、当たりだったかな。クリティカル、マルチ。で、虚無。虚無、激怒の方がいいかな。まあ、なかなか、いいエンチャセットだと思いますし、まあ、サンゴブレード、これはいらないね。もう、もともと、これは探してるやつじゃないんで、スポンジは。いりませんね。ダイヤモンド、売るか。これはね、古代狩りでは全然使えないので、ダイヤモンドを売っときましょう。あ、いや、もう、こっち金塊売ろう。黄金を売ります。次、4周目。お願い。4周目。来ました。まだまだ元気いっぱいです。こういう元気がいっぱいの時は、あまり出ない。でも、今までの、あの報酬を見た感じでは何かあるとしかなんかね、思えないんだよな。なんかありそうな気はするんだけど、どうでしょう。では、4周目、行ってみます。おっとー、イカが出た時に、あ、発光するイカじゃねえのかと思ったけども、真ん中に、まさかのバブルバースター。バブルバースターはね、251のやつを、まあ、最高のやつも持ってるし、他のやつも、4つぐらい持ってんのかな、一応。でもね、263は、未だに持ってない。これワンチャンあるよ。263の、バブルバースターだったら、いいな。どう？お！お！来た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 ！ああ、いや、でも惜しいな。いや、いや、使えるよ、使えるよ。使えるよ。クールダウンショットと、マルチロール。ああ。いやー、これ惜しいな。あのね、ロールチャージが真ん中に来てくれれば、よかった。どうしてもね、火力を出そうとするなら、マルチショット、とか、ボーナスショット、バーストボーストリングがいるんだよね。まあ、最低でも、そうだね、連鎖反応、長弾、その辺が入っててほしいな。まあ、そうね。テンポセフトがあるから、まあ、動きは速くなるし、使いやすくはあるかな。でも、俺が使ってる今の装備にはちょっと及ばない感じだけども、まあ一応当たりでしょう。取っときます。バブルバースター、ありがとうございます。それではラストいきましょう。5周目はどうでしょうか。まあまあ4周目はね、なかなかだったよ。4周目は良かった。あれが予兆なのかな。いやいや、予兆ではなかったと思うんだけど。どうでしょうか。ちょっと、ここで、ランニングしてから入りましょう。よし。いつもと違うよ。いつもと違う感じ。では、5周目いきます。ラストも何か来て。まあ、見てすぐわかる、良くない。心奪うもの。これ中途半端なのよ。中途半端。よろしくない。大野、よろしくない。名もなき刃。よろしくないね。強いんだけどね。釣り竿と合わせると。でも衝撃波が1なんで、ちょっと使いにくいかな。やっぱね、釣り竿で重要なスキルが衝撃波と旋風、そのあたりなんだよね。なんでそれを1にしとくっていうのがもったいない。これは、これだね、名もなき刃、これを売っときましょう。ではこんな感じでした。はい、ということで今日もタワー5周やっていきました。なかなかでしたね。
タワー第4章シーズン4もあと残り少しとなってきました。俺もねあと少ししっかりと周回して悔いのないようにしていきたいと思います。皆さんもねシーズン4かなり簡単で周回しやすくなってます。やっていってくださいね。ではまたやっていきます。チェックをよろしくお願いします。そしてチャンネル登録と高評価もよろしくお願いします。それではご視聴ありがとうございました。